面白しろうてやがてしらけて猫の恋面白しろうてやがてしらけて猫の恋遠藤若沢の句です猫の繁殖期は年に数回ありますが季語としての猫の恋は早春の盛りのついた猫の行動を言いますメス猫は発情すると落ち着きをなくしてうろうろしそれを追ってオス猫が集まり 赤ん坊の鳴き声のような声を上げて泣き叫びます。普段おとなしい猫が演じる修羅場は、初めは面白いものですが、長く見ているとしらけてくるかもしれません。